はい、こんにちは。包丁のことあれこれチャンネルのジンです。いつもご視聴いただきありがとうございます。前回もご紹介させていただいたんですけれども、梶賀玄海正邦、小木野村翔太郎のコラボ商品の紹介ということで、たくさんの方に動画を見ていただき、おかげさまで多数お問い合わせやご購入をいただいておりますので、今回も新たに入荷した記事の情報や商品の特徴、希少性などを改めて解説しながら、包丁作りの伝統や文化の発信と価値向上につながればなということでお送りしていきたいというふうに思ってますので、よろしくお願いします。はい、では早速ですが、前回ご紹介させていただいてですね、すでに5本ほどご購入いただいてるんですけれども、主に白市を希望する方がとても多くてですね、こちらの尺一の柳、銘に玄翔の作りと入れているものが即完売しまして、玄海さんの玄と翔太郎の翔の字を入れた玄翔の作りというようなオリジナル名ですね。あと、まだ研ぎをかけていなかった白市のフグ引きと柳切り付けが2本とも売れてしまいましたね。まあ、白市の鋼材は料理人さんは少し硬くて扱いにくいというふうに言われてますけれども、お刺身の切れ味はやっぱり格別なようですね。で、現在白市の在庫がもうほとんどなく、こちらの尺一寸33センチですね、の先丸で、刃文は富士山というか、これとこちらも尺一寸33センチの先丸の刃文は普通刃文という感じになってますけれども、こちら2本だけというようなことになりました。白市はまあかなり希少になってくるかなというふうに思いますので、お早めにお問い合わせいただきたい2本になってます。あとは9寸の白2の柳葉が2本、早めになくなっちゃいましたね。まあ、家庭や狭い厨房では使いやすいサイズなので需要が多かったのかなというふうに思ってまして、で、急遽ですね、玄海さんにお願いして新たに5本、これも白2の9寸柳葉です。刃文がそれぞれやっぱり個体差があるのかなという感じがします。で、前回は梶が平成30年ということで販売させていただいたんですけれども、こちらは平成29年に作られたもので、もう研ぎも終了しています。まだ絵はついてないんですけれども、黒炭の八角絵かなんかをご用意しようかなと、まあ、これで玄海さんの在庫も9寸終了したというふうに聞いてますので、私の方で紹介できるのはこれが最後になるのかなという感じです。まだ銘は打ってない商品なんですけれども、ご要望であればこちらの刃銘玄翔の作りを入れることも可能かなという商品になっています。刃文の入り方によっては入れにくい商品なんかも出てくるかなというふうに思ってますので、早いもん順でご購入いただければなというふうに考えております。で、玄海さん曰く、こちらの9寸のサイズは主に九州地方で需要があったようですね。昔は京都方面のカウンターで見せるという包丁の使い方ではなくて、日常的に使うという包丁だったんでしょうかね。はい、一応そんな流れもありまして、こちらの8寸、刃渡り24センチの白煮の水焼きの柳葉も今回4本仕入れさせていただきました。で、フグ引きも8寸で2本ということで、合計6本仕入れましたね。こちらも9寸同様、もうこの在庫で玄海さんの方も終了ということですので、今後は希少になってくるかなと思います。白煮のフグ引き2本、それぞれちょっと鍛冶製造の日にちが変わってきますけれども、平成20年、26年、29年と、ちょっと鋼の締まり具合も変わってくるのかなという感じですね。で、1本だけ青2というものがあります。平成20年。これも1本のみですので、
ご希望の方はお早めにお声掛けいただければなという感じですね。で、基本的には、本家の方は工房に訪ねて来られた方限定で販売されていて、こう尺の切り付けとかですね、柳なんかは本家の方がラインナップが多いと思いますので、九州方面の方はぜひ工房の方へ足を運んでいただければなというふうに思っています。そうは言ってもですね、なかなか工房へは遠くて足を運べないという方もたくさんいらっしゃると思いますので、一応レジェンドお二人にはご了承いただきまして、私の方ではメール対応で販売させていただいています。まあ、どちらにしても今後希少性はますます高まってくるかなというような包丁になってますので、ぜひご興味のある方は早めにご連絡いただければなというふうに思ってます。本家の情報も概要欄に貼っておきますので、そちらでご確認いただければと思います。あとトピックスとしましては、こう玄海さんの報告で本焼きの焼きレジに使用する土っていうのがあるんですけど、ここにこう土を持ってですね、焼き入れの温度を変えて強度を変えているんですけれども、その土盛りに使う土がもう入手できなくなりそうだということで、ますます玄海さんの本焼きの製作が制限されるということと、それに伴ってですね、富士山ハモンは今後製作しないということですので、こう現存するこちらの富士山ハモンの入った包丁は今後特に幻に近い商品になってくるのかなというふうに考えています。普通ハモン乱れ刃よりは価格は割高ですけれども、希少性はかなり高くなりますね。そういったことが最近のトピックスになります。で、改めて玄海正邦野村翔太郎のコラボ商品の仕立てということなんですけれども、記事はいつもお伝えしているように佐賀県唐津市呼子壁島というところに工房を構える向こう米男さんが作る玄海正邦作という、知る人と知る伝説の鍛冶職人、すべて水焼きです。研ぎは堺の伝統工芸士野村翔太郎さんで、じゃあ切り刃は適道といいまして、しのぎ筋に綺麗なこう縦ラインがスパッと入るんですよね。で、裏も同じく木戸仕上げで、刃文が少し浮き出るようにサンドブラスターという風な手間暇を惜しまない研ぎの仕立てになっています。まあ、そんなお二人のレジェンドが作るコラボ作品ですね。まあ、ご興味ある方は概要欄の方からお問い合わせメール宛てにご希望の寸法や鋼材などいろいろお伝えいただければ、折り返し価格などもお伝えできるかなと思いますので、ぜひご連絡お待ち申し上げております。ということで、今回の動画はこれで終了とさせていただきます。いつも最後までご視聴いただき本当にありがとうございます。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。